よく運んでもらうかもしれないのがこのコンバインになるんですけど、はい、この秋時期ですね、まあ、収穫時期、まあ、使うこと多くなりますんで、一応ねこう、はい、カバー系だいたいこういう感じで全部止まってるんですけど、外れてないかっていうのを全体的にもういろんなとこついてますんで、はいはい、こういうところとか養生テープやっぱりこう全部した方がいいです。養生テープをこう全部はめた方がいいです。で数あるんですよね。後ろもあります。はい、後ろもある。で、まあ、あとここ、はいはい、まあ、はい、っていうところを全部閉じてもらってですね、で、まあ、この状態で6位置にこれが来てれば、はい、あの、まあ、これ開くことはないんで、はい、でこれはまあ最初からプランプランしてるもんなんで、はいはい、まあ、これはまあこれはいいと思いますよ、このままで。はい、まず最初ですね。確認して OK であれば乗ってもらうと。あ、乗った後のこと、はい、これ1本で操作ですね。はい。はい、なんで前に倒せば前進。ここにいろいろあのボタンがついてるんですけど、ここでもう仮ドリブの前の上げ下げだったり、この機体の上げ下げっていうのもできるんですよ。このボタンで仮ドリブが上がるので、はい、どれぐらいまで上げればいい？もう最上げまでしてもらったら、はい、はい、大丈夫です。で、止まりました。吸い込むときは下げてもらって、吸い込んだときも下げる、ずっと下げる、はい、そうですね。下げるんですけど、あの地面つけるまで下げるんじゃなくて、はい、ちょっと下にもセンサーあるので、はいはい、一番あの爪のところに、はい、なんか輪毛か何かかましてあげましたら、はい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 、輪毛を置いてから下げるという、はい、ここでいろいろ操作という調整することができます。黄色い脱穀とか刈り取りオフって書いてるところがあるんですけど、はいはい、これがオフになってること。あ、オフですね。これじゃあニュートラルじゃなくてオフ、はい、オフですね。ここはニュートラルですね。はい、で、あとはここに駐車ブレーキ、はい、ここですね、これですね、はい、これがブレーキなので、はい、これでこう、あ、そこにロックになります。全にロックがあります、はい、で、これを押してあげて解除することもできますし、ただこれを踏んでないとエンジンもかからないんで、はい、はい、これはもうエンジンをかけるときは踏んだ状態で、ここにキーがあるので、はい、これのキーを回してもらったら、エンジン踏みながら始動。はい、そうです。ここが最高速度とアクセルっていうのがあって、あ、はい、はい、ここのアクセルでエンジン回転上げることができますね。はい、ちなみに、はい、積み込みのときはどれぐらいが理想ですか？もう積み込みのときはあのこの倒し具合にもよるんですよ。その亀というか、これを前に倒せば倒すほど速くなりますし、後ろに倒せばもうここで、はい、調整ができるんですよ。ここだけ操作してもらったらもうスピードの調整も全部できるかなと思います。こっちはライトです。じゃあ暗いときは、暗い中積み込むときはこれを、そうです、これをつけてもらったら。これは関係ない。これはこの上のオーガになるんですよ。ここですね、このオーガっていう、いや、まあでもこれは基本的に稲刈りした時にこう排出する時にするので、あ、じゃあもうこれは基本関係ないと、はい、いいですね。もうこの位置にあるんであればもう問題ない、問題ないです。全開動の時はこの位置にあるんで、おそらく使わないと思いますね。かしこまりました。はい、出てた場合は戻すと、戻すとエコモードっていうのがあるんですけど、はい、これがその動かした時に最適なエンジン回転に勝手に上がるっていう仕組みに、いいですね。ちょっと前に倒します、はい、すると、はい、勝手に上がるんですよ。はいはいはい、で止まってしばらくするとまだ自動でエンジン回転が下がる。踏み込んでエンジン切りますとなった時に、はい、パーキングブレーキを押して普通にあとは切れば大丈夫。そうです、はい、大丈夫です。かしこまりました。これもあと多分扉系、窓系が、そうですね、窓系がここと、はい、ここと、あとドアの、ここですね、ドアのここ、これもトラックと同じような窓系なので特に、あとは大丈夫だと思いますね。かしこまりました、はい、ありがとうございます。ブレーキを踏まないとエンジンがかからないんですよ、はい、なので左側にちょっと踏む、あ、はい、そうです。そのそれからでエンジンをかけます。はい、ちょうどこの真下ぐらいです。あー、この真下、はい、で、上がるときなんですけど、思いっきり踏んで上げてください。でも大丈夫ですね。タンクラーのようにブレーキを解除していく。とか、8畳とかっていうこの上と下両方あるんですけど、中四国は多分4畳の方が多いです。これはどう見てもちょっとゴーズちょっと出たんですね。
はい、アウト。もうちょい行けそうな気もするけどな。ここから見たらその位置にやっとるつもりなの。あー、そういう角度的にはな。結局なんかちょっと空いとるよな。いかがですか。めっちゃ難しいです。まあ、をしっかりね、あの板の目に沿ってね、まっすぐ、しとけば、まあ、まっすぐ降りるということも可能なので、その時ね、やっぱり気になって後ろを振り向いてしまうんでね、そうなるとやっぱハンドルまで通るんです。そうなんです。目線がほんと高い。ためになりましたか。めちゃめちゃためになりました。丸一日最高でした。できる仕事が増えました。3つもね、増えましたね。ですね。はい、いつでも行かしてもらえたら。はい、そうですね。でも結構あのいい体験にはなりました、ね。めちゃくちゃいい体験になりましたもん。いきなり行けって言われる、ね。いきなりは無理でした。迷惑かからないように。よかったね。あの直にさ、あのプロのアドバイスをそのまま聞けるってなかなかないですよね。絶対ないんで、そういう機会は他じゃ。なかなかコンバインもね、あんな大きいのなかなか乗ったことないでしょ。はい、一撃2000万。一撃2000万、ね。いや、なんか先輩がいつもめっちゃ簡単そうに積んで、いろんな遠いとこ行きおるけ、すごいなと思いました。あそこまでの余裕ができるのは。先輩もあれなんか盗み込んで左すぎて煽りしまらんで直したことあるから。そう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 、大丈夫大丈夫。みんなね、そういう道を通って先輩になっていくわけですから。そうそう、もう最初はもうコンバインバックで積みようたからね、俺。本日もご視聴ありがとうございました。ユニセル路地では今後も新人ドライバーの研修動画を更新していきます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。